誕生日おめでとう、ラモーヌ。君のこの一年が幸多きものとなることを祈らせてほしい。あら、とても嬉しいわ。けれど、今年のあなたは随分と月並みな物言いですこと。毎年君にどう伝えるかを悩み、結果言葉を飾ってごまかそうとするのは私の悪癖だと反省してね。ゆえに今年はありのままの祝辞を伝えさせてもらったんだよ。至らなかったかな。少し昔を思い出すわね。ありし日の花冠を携えた三日月、そのうちに宿す無垢な輝きを。けれどその微光は追走、夜にそば立つ峰の深淵を照らすには至らない。照らし晒すのは月の役目ではなくてよ。わきまえている。ゆえに月は降りて大地と重なり、高き峰を、すべてを支えることを選んだ。だから改めて白日のもと、君にまっすぐと祝福を伝えたい。おめでとう、ラモーヌ。どんなにわきまえようとも、あなたの内なるそれは変わらないのね。ありがとう、ルドルフ。あなたからの祝福、受け取らせていただくわ。